こんにちは、ロクメガです。こんにちは、マジャポンです。こんにちは、アヤメです。今回はいつもと気候を変えた動画で行く。お、ついに撮影経過。憧れの開封動画だ。っていうことはビデオカメラ買ったのかしら。いや、スマホによる撮影だ。最新のスマートフォンなら画質も綺麗だろうと思って、スマートフォンで撮影することにした。これは去年発売されたカードガスか。見切れてるわよ。慣れてなかったのでその辺はご勘弁を。パッケージの裏側のこれなんなのん。ライドチェイサーにも変形するゼロと X 専用のライドアーマーだそうだ。ギガビートフリューゲルアーマーを思い出すわね。セット内容は、復刻デザインのノーマルカード123枚、同じく復刻デザインのプリズムカードが36枚、新規プリズムカードが9枚、バインダーとブックレットが入っている。ワクワクするね。それでは早速中身を開封してみよう。ちなみにこれ一度も開封してないのん。一度も開封してないぞ。100円で買ってきた白手袋を装着して、いざ。決闘にでも挑むのかしら。ロックマンイレブンがひっそり宣伝されている。ここで宣伝されてもね。一番上にあるのはバインダー。このファイルが付属していること自体は知っていたが、スローアップアーマーが映っているということは、20年前とはファイルのデザインが違うということだな。このファイルに全部カード収まるのかな？数字が正しければそういうことになるな。封面されているカードは3束ほど。丁寧に袋詰めされているみたいね。傷つけたり、折り曲げたりしないように、慎重に開けていかなければ。意外とがっちり収まっている。慎重にね、慎重に。わかっているさ。箱の一番底に九段のブックレットが入っているようだ。スペシャルブック、トップシークレットだと。何が書かれているのかしら。全部を読み上げることはさすがにできないな。時間もないし著作権的にもよろしくない。まあそうだよね。うおおお、岩本先生による、アーマー書き下ろしだ。アーマー書き下ろし。X5 から X8 までの全てのアーマーが、1ページに収まって書かれている。この動画では見にくいわ。岩本先生の書き下ろしページはここだけなのか。ここだけだったようだ。ちゃんとグライドアーマーやブレードアーマーまで書いてくれたのには感激しかない。岩本先生、やっぱり書きたかったのね。続き、今からでも X5 以降をマガジンか何かで書いてほしいな。それではカードを軽く見ていこう。カードには番号が振られており、ナンバー順に重ねられているようだ。いきなりフルアーマー X とは分かってるね。パッケージもカード化されている。裏面はこんな感じ。キャラデータが簡単に書かれている。X 最終形態って書かれてたわ。時代を感じるものである。02、シグマ。懐かしさが込み上げてくるね。カードの光り方が懐かしさを倍増させる。遊戯王とか見慣れてると、すごく派手に見えるね。X2 のシグマ。ゼロもいるわ。この頃はストーリーよりも、キャラクターをカードとして眺めるものを楽しむ趣だったようだ。ライドアーマーにまでデータが書かれている。HP500 って設定があったんだね。オリジナルイラストもあるぞ。マニアにはたまらないんでしょうね。
このあたりから X3 のカードも増えてくる。確かこのカードダスシリーズって X3 までの話を元に作られてるんだっけね。X4 以降はカードダス化はされてないはずだな。このあたりからストーリーが裏面に書かれるようになったようだ。ロックマン X メガミッションのストーリーをこういう形で読み進めて楽しむのね。ここからしばらく X3 のカードが続く。クリスマスが大好きな人だ。多分この頃にはその CG 書かれてなかったと思うぞ。このストーリーの敵キャラ、イッツのカード。X に似ているわね。X の姿をかたどったものだからな。似てるのも当然かもしれん。カード枚数が多いので、少し早送り。面倒くさくなったか。さすがに全てのカード1枚1枚にはコメントしきれん。それにポケモンや遊戯王と違って、このボックスだけで100枚超えるわけだから、全部1枚1枚見ていくのは無理だ。これが書き下ろしのグローアップアーマー。光り方が今までとちょい違うね。
ッケーにもなっているライドアーマー兼ライドチェイサー。そんで岩本先生書き下ろしのファルコンアーマー、裏面には岩本先生の軽いコメントが書かれている。漫画版では描くことのできなかった X ファイル以降の中から選びました。全身が見えなくても良いということで、躍動感のあるポーズにしました。こういうコメントは嬉しいものよね。次はゼロだな。ゲームでは特に長い技だったゼロの技を漫画に登場させたのですが、後にゲームでも必殺技として使用できるようになり、印象深いです。熱先行は漫画版で出た技だったのか。ゲームから漫画へ行って、漫画からゲームへ行って、相互に影響を与え合っているんだな。というわけで初の開封動画はこんな感じで終わりだな。今後はロックマン関連の商品レビューみたいな感じで、こんな動画も作っていこうと思う。なんか予定あるのか。カードなら60の改造カード、フィギュアなら今作ってるガレージキットや、ロールちゃんのギガンテックとかも紹介したいな。あと今は一昔前のロックマン関連書籍も買い漁っているから、そういうのも紹介できればと思う。増えていきそうね、こういう動画。というわけで今回はこの辺で、ご視聴ありがとうございました。良いロックマンライフを。良いロックマンライフを。